皆さんこんばんは。ワイワイニュース山崎です。今日は2019年の12月の13日金曜日ですね。時間が日本時間の夜の9時44分ということで、約45分ぐらい遅れました。申し訳ありません。今日のメインテーマですけど、このコメント欄にアップしましたように、12歳のカナダ少女ビクトリアさんが2012年にカナダ公共銀行協会で腐敗した、銀行制度のテーマで講演した内容を再掲し、私の7つの注釈を付け加えましたという今日のメインテーマです。今日のワイワイニュースライブは通算で2900回ですね。記念すべき、回数ですね。2900回通算、もう7年半ぐらい7年2012年の6月の25日ですから7年と6ヶ月7年半ぐらいやってるんですね。ということで、今日の放送も音声も映像も今のところ順調に配信されているということです。最初はいつものように、昨日ですね、放送したメインテーマ、世界各国で、市民革命運動を起こし、市民革命政権を樹立するためには何が必要なのかと、ナンバー1ですね。これの YouTube 向けの表紙を作ってくれましたので、これを紹介します。これはタイムが今年の人で選んだ16歳のグレタさんの表紙ですね。これを世界、各国で市民革命運動を起こし、市民革命政権を樹立するためには何が必要なのかと、こういうなんかジャンダルクみたいな感じのイメージで、なかなかいい画像だと思うんですけど、これですね。そして現時点での視聴者数ですけど、ツイキャスが211名様、YouTube が145と、なんか YouTube が急激に少なくなってるんですけど、何なんですかね。全部で356名ということです。そして2つ目、今日のお知らせで、財政支援のお願いっていうのがデモクラシーナウ日本語版から来てるんですね。ということで、こういうことですね。日本語版は大ピンチということで、来年の活動のためにご支援をお願いしますという特別の財政支援のお願いが来ているということで、私も支援したんですけど、やはりこれはデモクラシーナウっていうのは非常に貴重な媒体ですよね。ということで日本語版が存亡の危機に陥っているということで、なんか日本語版のウェブリニューアルを現在しているということで、そのためには100万円ぐらいの費用がかかるんで、ぜひ皆さんのからの寄付をお願いしたいというのがこのデモクラシーナウからの財政支援のお願いです。そして今日の画像、これが最初ですね。デモクラシーナウ、これですね。から2つ目がですね、これなかなか面白いと思うんですけど、スイスインフォの最新号経済記事の中で、出てた記事なんですけど、エナジーボルトというスイスのベンチャー企業がですね、再生エネルギーを発電し貯蔵できる施設を、開発しているということで、これは模型なんですよね。でこれは何かというと、
これ高さが60メートルぐらいあって、6本のクレーンがついてて、で、この下のところにですね、コンクリートのブロックが積み重ねてあるんですね。で、そのブロックを6本のクレーンで吊り上げて、そして落とすと。で、それを繰り返すんですよね。そうすると、このクレーンの電力っていうのが、風力発電等々の再生エネルギーを使うということで、そして6本のクレーンが一つ一つのコンクリートのブロックをですね、吊り上げて、それから下に下ろすと。で、下に下ろした段階でエネルギーが当然ながら発生して、それを電力として蓄えるという非常に最新技術ではなくて伝統的な発想なんですけど、これをスイスのベンチャー企業が、なんかアメリカ人が創業者らしいですけど、やってるんですね。それの紹介記事がこのスイスインフォに出てましたんで、これ、注目されてるということで、孫さんが110億円ぐらいすでに投資しているということで、世界中から、投資を呼び込んでいるということらしいですね。これが2つ目で、3つ目が今日のメインテーマですけど、2012年ですからもう7年前ですよね。この当時12歳のカナダの少女ビクトリアさんが600名の聴衆の前でですね、銀行制度に関して講演を行ったということで、その内容の全文をですね、私はブログの記事に書いたんですね。で、昨日コメントの中でですね、この記事、要するに16歳のベルタさんと同じように12歳のカナダの少女が銀行制度のいわゆる詐欺的な銀行制度に関して講演を行ったということで、私忘れてたんですけど、砂月金さんからのコメントがあったんで、再度これ思い出してですね、単に再掲するだけではつまんないんで、私の今分かっている範囲での中山崎っていうのを7つぐらいつけたんですね。これはその当時この講演内容をブログ記事化した時には分かんなかったことが現在かなり分かってきたということで、まとめとしてはなかなか意味深いものがあったと、私は思ってるんですけど、彼女ですね、7年前に12歳ということは現在19歳ですから、大学生かあるいは働いてるかということですよね。そしてその中で、出てくるんですけど、カナダのいわゆる借金、国の借金が膨大になっていると言って彼女がこの講演の中で言ってるんですね。で、彼女が言ってるのはカナダの借金、この時点での借金はいくら 76.5 兆円だと、8000億ドルもあると言ってるんですね。でも日本の借金が1100兆円ですから 76.5 兆円なんていうのは全然、取るに足らないもんだというふうに、日本と比べたらそうなんですけど、カナダにとっては膨大な借金になっていると。なんでこんな膨大な借金が積み重なっているのかと言って、彼女はその原因を現在の銀行制度にあるんだというふうに、カッパしてるんですけど、で、これは主要国のですね、国の借金とそれから GDP の比率の推移なんですね。で、ちょっと細かいの分かんないんですけど、
最新の2018年、これの GDP 比は日本が最悪で236%と。から次が100%、108%っていうのはアメリカなんですね。で、下の方に 129.7% と。これはイタリアなんですね。で、その下にカナダ、86.6% ということで、日本の236% と比べると3分の1ぐらいしかないということなんですね。で、日本が異常なんですね、この赤い線が。で、このことに対して誰も批判しないと、誰も問題にしないという異常な事態が日本で進行しているということなんですね。ということで、今日の4つの画像はそういうことです。今まで取り上げたものをアップしますね。表紙。そして現時点での視聴者数ですね。なんか以前は YouTube が500とか600とか700あったんですけど、現在150になったっていう、ツイキャスよりも少ないんですね。なぜなんですかね。K さん、12、3歳から16、5、6歳はもう十分に大人として考える能力があると思うことですねと。洗脳されないまままだまだ伸びている可能性があるという。そうですよね。だから大人はもう洗脳されてですね、子供の時に抱いた素朴な疑問等々をもう完全に忘れちゃってるということなんですね。ですからまあ私毎回この放送の前に、詩を作曲してくれた高橋さんというプロの作曲家が作曲してくれた曲をですね、テーマソングとして流してますけど、まさに、大人は遅いかもしれないけれど若者に、伝えたいことがあるというこの曲の世界そのものですよね。大人は手遅れかもしれないが子どもたちに伝えなければならないことがあると、この世界ですね。ということです。何でしたっけ。そうか、今アップしてるんですね。そして、デモクラシーナウ財政支援のお願いということですね。それと今日の画像、デモクラシーナウのこれですね。今日の画像。ちょっとダブっちゃってますけど、それとスイスのエナジーボルト、新しい再生エネルギーの発電と蓄電の新技術開発中だということですね。から3つ目が
2012年にカナダ公共銀行協会主催の講演会で、腐敗した銀行制度について語ったビクトリアさん。これですね。そしてこのビクトリアさんの講演の中で取り上げてますけど、国のカナダの借金78兆円と、日本の1100兆円から見れば全然少ないんですけど、それでも異常になぜこんな国の借金が膨らんでんのかと、なぜ莫大な金利を銀行に毎年払わなくちゃいけないのかという素朴な疑問を彼女は疑問から発してるんですよね、彼女の。そして今日の映像ですね、このエナジーボルトの紹介映像っていうのが英語版ですけどありますんで、URL。Introducing Energy Bolt ということですね。これ映像です。そしてもう一つの映像が、これはシミュレーション映像なんですね。なかなか分かりやすいんですけど、この2つの映像を取り上げましたと。K さんが、大人は手遅れかもしれないが子どもたちに伝えたいことがあるという、これは YouTube 映像ですね。全曲ライブですか。はい、ありがとうございます。ということで、次に今日の推奨本になるんですね。ジム・ロジャースさんの日本への警告ということで、今日は55回目なんですね。第5章、これからの時代に勝つ投資ということで、金融業界が儲かる時代は終わりつつあるという、当然でしょうね。2ページですね。ここを読みますね。金融業界が儲かる時代は終わりつつあると。木が天まで伸びることはないと。つまり天井知らずに上がるものなどこの世に存在しないのだが、バブルに特有の熱狂や興奮を目にすると、多くの人はまだまだ上がると思ってしまう。今私が危ぶんでいるのはアメリカの株式市場だと。リーマンショックにより2009年3月に底を打って以降10年近くも上昇を続けていると。多くの人々がアメリカの株式市場はまだまだ上がると期待を寄せているが、歴史を学んでいれば上昇相場はいつか必ず止まるものと分かるはずだと。またすでに世界中の人々は金融業界に否定的な感情を抱いていると。このことも株式市場にとっては不安材料だと。ウォール街に集う裕福な投資家や
銀行家が過去30年、40年の間に莫大な金儲けをしたことに対し、人々は怒りを感じていると。聖書にはイエス・キリストが裕福な両替商を邪魔だとして神殿から追い出したと書かれているが、それと同様の感情を現代の人々は抱いているのだと。金融業界で私は大儲けをすることができたが、そうした時代は終わろうとしていると。1958年には世界に5000人ほどしかいなかった MBA ホールダーは今やアメリカだけでも5万人を超えると。金融業界はかつてなく競争が激しくなっているのだと。現代に生きる若者は MBA を取るよりもトラクターの運転を習った方がよほどいいと思う。これは冗談ではないと。今後数十年のことを考えると、金融業界はあちこちで悲惨な状況になるだろうと。中国の金融業界で働くのであれば、政府による後ろ盾が期待できるが、その他の国の金融業界で成功できるとは思えないと。金融業界の時代が過ぎた後は何が起こるだろうかと。これも歴史が明らかにしてくれると。実物経済の時代が来る。いいこと言ってますね。実体経済の時代が来るって見抜いてるんですよね。ロシアの小説に出てくるような金持ちの農民が力を持つ時代が再び訪れるかもしれないと。日本人が農業すれば成功できると私が考える背景にはそうした理由もあるという。なるほど。ここで意見が一致してますね。今日のところはここまでですね。それで、来週月曜日、次、大衆のヒステリーを見抜くと。それと、間違いから学ぶと。この2つで第5章終わりで、最後、後書きですね。ですから、あと3回でこの本は終わるんですね。で、その後、朗読しようと思っているのは、この、グレタさん、たった一人のストライキという、出たばっかの本ですね。これ、彼女のお母さんが実際に書かれた本なんですね。ということです。なかなか今日読んだところは彼の鋭さが出てますね。金融業界はもうだから自然に終わるんじゃなくて、我々が市民革命を起こして終わらせると、こういうことなんですよね。今日の一言が抜けちゃったけど、ジム・ロジャース、ここですね。金融業界が儲かる時代は終わりつつあると。終わらせないといけないんだね、もう。そして、ちょっと順序が逆になりましたけど、今日の一言、これは昨日のメインテーマで取り上げた、世界各国で市民革命運動を起こし、市民革命政権を樹立するために何が必要なのか、ナンバー1、ですね。で、一番必要なことは、各国の有権者の一人一人の政治意識が革命化することと。それじゃあ、政治意識が革命化するっていうのは一体どういうことかというと、従来の伝統的な政治意識や常識や価値観を根底から覆す革命的政治意識を身につけると。そのためには、勉強会が必要だと。草の根勉強会とか、あるいは家族勉強会、あるいは憲法勉強会、金融勉強会、日本近現代史勉強会とか、さまざまないわゆる勉強会を広く組織する必要だと。それじゃあ政治意識の革命化のポイントは何かというと、どういう点を政治意識として革命化すべきかということなんですね。
で、1、我々が今生活している時代が資本主義のどの段階なのかを知ることと。だから今我々が生活している資本主義の段階っていうのは永久に続くもんじゃなくて、今まで長い歴史の中で変化してきた一つの段階に過ぎないということなんですね。それじゃあ今我々が生活している資本主義の段階は何かというと、超金融資本主義だと。で、超金融資本主義っていうのはどういう時代かというと、実体経済、実物経済ですね、の数十倍の規模に膨れ上がった金融経済が我々の生活基盤である実体経済と、から我々の生存基盤である地球環境を全面破壊するという時代だという、非常に危険な時代に我々は生活してるんでという意識ですよね。で、超金融資本主義の時代とは、超金融資本主義を主導し、実体経済と地球環境を全面破壊している勢力というのはいるんですね。それは誰かというと、これも見抜かないといけないんですけど、ロシアの国際金融マフィアを主体とする世界支配階級とその代理人である各国支配階級であると。そのことをちゃんと知る必要があると。で、ロシアの国際金融マフィアが世界中の金融経済を主導すると。で、世界金融支配を可能にしているというのはなぜかというと、目に見えない武器を彼らは独占しているからだと。じゃあその武器とは何かと。5つあるんだろうということで、5つの信用創造特権を彼らは独占しているということなんですね。で、1、中央銀行が独占する貨幣発行権と。FRB にしても日銀にしても ECB、ヨーロッパ中央銀行にしても、あるいはイングランド銀行にしても、彼らが牛耳ってるんですね。で、貨幣発行権を握っちゃってるんですね。それはもう1790年に初代ロスチャイド商会を立ち上げたマイヤー・アムシェ・ロスチャイドが意味軸も言ってるんですね。私に一国の通貨の発行権と管理権を与えようと。そうすれば誰が法律を作ろうと、そんなのは関係ねえよという、それを彼らはすでに実現してるんですね。中国以外は。から2番目、政府が独占する国債発行権と。これは政府財務省が日本の場合は毎年200兆円の国債を発行すると。で、ほとんど全てを民間銀行に引き受けさせ、年間9兆円以上の利子を払っていると。そして、毎年毎年、100兆円のいわゆる期限が来た国債の償還費と、それから利払いのために100兆円もの借り換え国債という、タコが自分の足を食べて上をしのぐという、借金を借金して返すというとんでもないことを日本政府はずっと繰り返してるんですね。だから日本国民は常に借金をと、それから利払いを永遠にこのまま続けることになるわけですよね。で、3番目、民間銀行が独占する、預金者のお金、預金の 1% を中央銀行に預託すると、即座に100倍の金が創造されるという準備預金制度という、ほとんど誰も知らない、巧妙なからくりなんですね。準備預金の金利っていうのがずっと 1% なんですよ。日本もアメリカもヨーロッパもイギリスも。ということは 1% の預金の準備金として 1% を中央銀行に預託すれば、即座に 1% だから100倍のお金が創造されると。だ 2% だと50倍ですよね。3% だと 33.3% と
というふうになるわけですね。で、常に 1% っていうことは100倍の規模の信用創造を保証するってことですね。で、各民間銀行はその創造された100倍の金に高い金利をかけて個人、企業、地方自治体、そして政府に借金貸し付けると。で、全てを借金付けにすると。自分たちは金利収入で、ますます豊かになるということですね。から4番目、これは新しいんですけど、投資銀行が独占する金融派生商品、デリバティブの開発販売権と。これ特にアメリカの投資銀行がわけのわかんないですね、ローン債券を商品化して、それをパッケージにして、売り出すと。CDO とか CLO という形で。で、それが結局、バブルの発生を引き起こすということで、2008年 9.15 のリーマンブラザーズの倒産をきっかけにした国際金融危機、これの発生源というのはまさに CDO なんですね。サブプライムローンという、本来だったら銀行は住宅ローンとして貸し付けないような低所得者向けに最初は低金利で、ボンボン金を出して、そして徐々に金利を上げていくということで、販売価格、住宅価格が上昇していればですね、金利が高くなる寸前に、売却して、そして、借り換えるということが可能なんですけど、住宅価格が暴落する中で、高い金利が払えないということで、ローンの返済が滞るということが2007年、8年に、広範囲に起こって、ついに、バブルが崩壊しちゃったというのが、アメリカのサブプライムローンのバブルの崩壊なんですね。で、それをきっかけにして、金融機関、膨大な貸付金が焦げ付いたということで、金融機関が莫大な赤字を被るということで、倒産の危機になったわけですよね。で、それを救ったのがオバマ政権がそれから FRB がドルをスリにすって、財政支援して、大企業、保険会社、金融機関で、見せしめにリーマンブラザーズ、これはロックフェラー系ですから、ロスヤイド系じゃなくてロックフェラー系の金融機関であるリーマンブラザーズをわざと倒産させて、そのショックで、ショックを与えたんですね。で、それが引き金になって、アメリカ初の世界金融危機が世界中を覆ったということなんですね。で、その再来が来年の春ぐらい来るんじゃないかというふうに、ジム・ロジャーズなんか言って、おそらく彼は株式等々をすでに売却して、金かなんかに変えてんじゃないですかね。わかんないですけどね。から5番目、金持ちと銀行が永遠に超え太る、金が金を生む金利と。この5つの、信用創造特権を剥奪することが市民革命、政権がやる最初のことだということを我々は知る必要があるということなんですね。これは今日の一言のですね、政治意識を革命化するということですね。翔さん、山崎さんの朗読のおかげでジム・ロジャーズを4冊買って、貸し出してますという。いいですね。だから彼は
ジョージ・ソロスなんかは典型的なロスチャイルド系の金融経済の金儲け投資家なんですけど、ジム・ロジャーズは実物経済、実体経済への投資を中心にした投資家だということで、ちょっと違うと思うんですね。ということです。何でしたっけ。そうか。今日の一言で、従来の伝統的な価値観や意識や常識を根底から覆す革命的な政治意識を身につけると。そのためには勉強会が必要だということで、ぜひ、家族勉強会、あるいは友達、等々で3、4人単位でいいと思うんですけど、地域勉強会、草の根勉強会を立ち上げてもらいたいということですね。それで、政治意識の革命化のポイント、これは現在我々が住んでいる資本主義っていうのは永遠に続くものではなくて、それぞれの歴史的な段階があるんだということをまず知るべきなんですね。そして現在今我々が暮らしている資本主義の段階は何かというと、これはもう最終段階だと思うんですね。超金融資本主義ということで、金融経済が実体経済の数十倍の規模に膨れ上がって、それが実体経済を全面破壊すると。実体経済とともに人類の生存基盤である地球環境をも全面破壊するという非常に危険な段階に我々は生活してるんだということをまず知るべきだということで、超金融主義の時代とは実体経済とそれから地球環境を全面破壊するという金融経済が超巨大化するという、悪性腫瘍なもんですよね。健全な細胞の栄養分を吸い取って、がん化させて全身がん化させると。そして最終的には死滅するというのに似てますよね。で、この超金融資本主義を主導し、実体経済と地球環境を全面破壊しているのは誰かというと、ロシアの国際金融マフィアを主体とする、世界支配階級と、それからその代理人である自国支配階級であるということを知るべきだということですね。で、彼らがなぜこれほどまでに世界規模で金融経済を発展させ、実体経済を破壊できたのかと、あるいはできているのかと、この5つの見えない、目に見えない、武器ですよね。これは何かというと、5つの信用創造特権だということなんですね。で、1が中央銀行が独占する貨幣発行権と、から2が政府が独占する国債発行権と、から3が民間銀行が独占する他人の金、預金者の金の預金額の 1% を中央銀行に預託すると、瞬時に100倍の信用創造が生まれるという、この準備預金制度というイカ様ですね。から4番目、これは投資銀行が独占する正体不明の金融商品のパッケージを開発販売する投資銀行だと。から5つ目が金持ちと銀行が永遠に恋太る金が金を生む金利と
この5つの存在を知って、それを彼らから剥奪する戦いこそが市民革命なんだという政治意識をぜひ持ってもらいたいということなんですね。で、今日の注目情報、これがあれですね、再生可能エネルギースイスのスタートアップが蓄電技術に革命ということで、これスイスインフォですね。これなかなか面白い記事ですので、ぜひお読みください。すでにあれですね、孫さんが110億円ぐらい投資してるってことで、さすが目をつけるところが早いですよね。旺盛な需要を満たすための資金源はたっぷりあると。今年8月にはソフトバンクグループの孫正義氏が率いるビジョンファンドからもう1億1000万ドル、約110億円の出資を受けたとサイトで述べたということなんですね。ということです。そして、推奨本ですね。で、次に今日のメインテーマですね。現在何分なんですか。41分56秒と。視聴される方が同時期で32名様、全体で65名様、コメントが29件ということですね。皆さんからの、コメントですね。K さん、人間社会は地球環境にとってがん細胞のように無秩序に肥大化して健全な細胞を示させているので、この戦いは、国際金融マフィアがんと健全なそうですね、健全な細胞との戦いということですね。がん細胞との戦いなんですね、これ。からさっき翔さんのジム・ロジャーズの4冊使って皆さんに貸し出していると、ぜひあれですね、ジム・ロジャーズの本をテキストにして勉強会をぜひしてもらいたいですね。から土山純一さん、お茶爆テントコンティニューコインが2枚ですね。から砂月金さん、いつも毎回コメントで入れてもらってますけど、初めて、ご覧の方へということで、山崎氏のキャスは一言一行コメントが集団嵐恋があってから禁止と。このキャスの目的は情報の拡散共有、ご賛同のあるツイッター連携で拡散共有お願いしますということで、ぜひツイッターで連携してくださいということです。から砂月金さん、12歳のカナダ少女とビクトリアさんが2012年にカナダ公共銀行協会で、そうですね、今日のメインテーマですね、腐敗した銀行制度のテーマで講演した内容を再掲し、私の7つの注釈をつけましたという今日のメインテーマですね。砂月金さん、それから K さん、コンティニューコインですね。はい。次に、今日のメインテーマですね。12歳のカナダ少女ビクトリアさんが2012年にカナダ公共銀行協会で腐敗した銀行制度のテーマで講演した内容を再掲し、私の7つの注釈を付け加えましたということで、ですね。で、さっきの画像が出てくるんですね。で、YouTube 映像。これ日本語の字幕がちゃんとついてますので、ぜひご覧ください。
で、内容ですね。彼女が言ってる内容をはじめに、カナダがどうして借金まみれになっていることを不思議に思ったことがありますかと。政府がカナダ人に多くの税金を払わせることに不思議に思ったことはありますかと。誰も大きな民間銀行の銀行家がより裕福になって残りの私たちがそうでないことを不思議に思ったことはありますかと。まさに子供が抱く素朴な疑問ですよね。で、国全体の借金が8000億ドル、約76.5兆円以上もあることに不思議に思ったことはありますかと。あるいはなぜ私たちは1日あたり 1.6 億ドルの利息を国の借金の金利として支払うのでしょうかと。これは年間600億ドル、約 5.7 兆円ですと。誰がこの600億ドルを受け取るのだろうと不思議に思ったことはありますかと。で、これに対して、中山崎1ですね。日本政府が毎年約200兆円の各種国債を発行して民間銀行から借りた国の借金は2019年3月31日時点で、総額1100兆円となっていると。日本の場合ですね。この借金の額は日本の GDP の 2.36 倍であると。これはさっきのこの表ですね。カナダが 0.86 倍なんですね。で、中山崎に日本政府が銀行へ支払っている利子は毎年約9兆円と、また支払い期限が来た約100兆円の国債の償還と約9兆円の利払いのために日本政府は毎年109兆円の借換国債を発行していると。これはタコが自分の足を食べて飢えをしのぐように、日本政府は銀行から新たに借金して利子を払って借金を返済するという常軌を逸した行動を毎年繰り返しているが、誰もこのことを指摘も批判もしないという異常事態が続いていると。本当に異常ですよね。で、彼女の講演内容ですね。私が見つけたことは、銀行と政府が共謀して財政的にカナダの人々を奴隷にしているということですと。私が取り上げる3つの重要な点は、皆さんの関心を十分に集めて、皆さんご自身が調査を進めて、政府がカナダの人々に対して行う犯罪行為を止めることに携わってくださることを希望すると。で、まず最初にカナダ銀行について簡単に検証しますと。2つ目に今日の銀行がどのように機能しているのかを見ますと。最後に政府に実行を請願することができる実行可能な解決策を提供しますと言って、最初のカナダの歴史においてほとんど知られていないジェネラル・グラッタギアという人物がいると。彼は法律家で国会議員、バンクーバー市長を務めたと。で、彼のカナダに対する意識は私たちの歴史にとって最も偉大な一つと。彼はカナダのお金の創造と管理を唯一行うカナダ銀行の設立を擁護すると。1934年7月3日の設立され、すべてのカナダ人によって所有されてたということですね。で、カナダ銀行のおかげで1970年代まで政府が現在私たちが持っている銀行制度を導入することを決定するまで、カナダの借金は常に管理可能なレベルに抑えられていたと。現在の銀行制度はカナダの人々から略奪するものですと。ではどのように略奪してるんでしょうかと。で、ここで私の中山崎さんですね。ここでカナダ銀行のおかげで1970年代まで政府が現在私が持っている銀行制度を導入することを決定するまでカナダの借金は常に管理可能なレベルに抑えられていたと
いうふうに彼女は言ってるんですね。で、この1970年代まではそうだったんだってことは、まさに、昨日、おとといの放送でも言いましたように、1971年に突然ですね、ニクソン大統領がドルと金の打艦を停止したというニクソンショック、これがきっかけなんですよね。で、それまではカナダ中央銀行も自分たちが所有している金の総額以上にはカナダドルを発行できなかったんですけど、1971年のドルと金の停止、打艦停止以降は自分たちが望むだけ貨幣発行、紙幣発行、印刷ができるようになったと。これは FRB がそのようになって、日本銀行もカナダの中央銀行も全て先進国の中央銀行が右へ習いになったわけですよね。だから金との打艦がなくなっちゃったということが、どんどん紙幣が発行されて、借金付けになるということなんですね。で、それ以前は国の借金は常に管理可能なレベルに抑えられていたが、それ以降はカナダの国全体の借金は膨れ上がり、2012年段階で76.5兆円以上となり、政府は1日あたり 1.6 億ドルの利息を銀行に支払っている状態になったということなんですね。だからまさに1971年のニクソンショックっていうのが、この超金融資本主義の段階に突入したという日だと思いますね。で、彼女の内容、今日の銀行制度はどうなっているかと、今日民間銀行と政府がどのように機能しているかを説明させてくださいと。まず最初に、カナダ政府はお金を民間銀行から借りますと。彼らは借金として複利の利子付きでカナダ政府に貸すのですと。それから政府は驚異的に増大する財政赤字への利息の支払いのため、カナダ人への毎年課税額を増やし続けると。その結果、インフレーションでカナダ人にとって私たちの経済や、経済へ費やすか、本当のお金が減少し、本当のお金は銀行のポケットに、詰め込まれるのですと。で、中4ですね。で、彼女が言う、まず最初にカナダ政府はお金を民間銀行から借りますというのは、正しくはですね、カナダ政府はまず国債を発行して民間銀行に引き受けさせ、そしてお金を銀行から借りるという国債発行がまず最初にあるということなんですね。で、彼女の内容ですね、同様に政府は貸付金の形で存在していないお金を貸し出す能力を銀行に与えると。銀行があなたに住宅ローンを提供するとき、文字通り死の制約、貸付という意味で銀行はあなたにお金を貸すわけではないのですと。彼らはコンピューターのキーをクリックして空気から偽りのお金を作り出すのですと。実際に彼らの金庫にはないのですと。現在銀行は40億ドル、約3826億円の預金しか持ってないが、1.5 兆ドル、約 1.43 兆円貸し付けているということなんですね。で、このことの、中山崎5ですね。で、彼女が言う、現在銀行は40億ドル、約3826億円の預金しか持ってないのに、1.5 兆ドル、約 1.43 兆円貸し付けているのですと。このからくりこそが政府と中央銀行と民間銀行が政府と中央銀行が民間銀行に独占権を与えている準備預金制度そのものなんですね。要するに預金者の預金の 1% を中央銀行に予託すれば、預金総額の100倍の金が信用創造されるという詐欺システム、このことなんですね。
で、彼女の講演内容、タワーズさんを引用しますと、毎回必ず銀行が貸し付けを行うたびに新しく換金されたお金として新しい信用が作り出されると。大まかに言えば銀行からのすべての新しいお金は貸し付けという形態であると。貸し付けとは借金のことだから、現在の制度ではすべてのお金は借金であると。私は興味を持ったことに、マタイの福音書21章があると。キリストですら寺院から両替商を追い払ったと。なぜなら彼らは通貨を操作していて人々からお金を盗んでいたからと。民間銀行はマタイの福音書21章の両替商のようなものですと。彼らはカナダの人々のお金、そして自由を横領し略奪しているのですと。彼らを止める必要がありますと。銀行制度はどのように機能すべきかと。悪名高いインタビューでマクガイアはタワーズ氏に尋ねたと。なぜ政府はお金を創造する権力を民間に手渡し独占させ、政府は自分でお金を創造できるのかと。民間から利子付きで借金をして国を破産寸前まで追い込んだんですかと。タワー氏は答えましたと。もし議会が銀行制度の運営形態の変更を望むのであれば、それは明らかに政府の権限内で可能なことと。で、ここで中山崎6ですね。で、彼女が言う、もし銀行が銀行制度の運営形態の変更を望むのであれば、それは明らかに政府の権限内で可能なことと。で、このことこそが、各国の市民が市民革命政権を樹立して、中央銀行が独占する貨幣発行権を剥奪して、金融業経済ではなく実体経済のためにのみ使うようにするという、そういうことと同じなんですね。で、彼女の講演内容、言い換えれば、もしカナダ政府が国家のためにお金を必要とするのであれば、彼らは直接カナダ銀行、中央銀行から借りることができると。それから市民は公平に税金をカナダ銀行に返金すると。この税金のお金は私たちの経済インフラへの投入として戻され、最終的には借金はなくなると。経済順構造が借金によるお金ではなく、本来のお金が基本になるので、カナダ市民は再び繁栄するでしょうと。で、ロイヤル銀行のような民間銀行によって所有されている借金についてですが、私たちがカナダ銀行、中央銀行に借金のお金を印刷させて彼らに戻すと、渡すと、その後カナダ銀行の借金を返済するのですと。そうすれば私たちは法的権利としてそうすることができるのですと。で、これに対して中山崎7ですね。これまで積もりに積もった巨大な金額の国の借金をどのように清算するかの方法ですが、単に中央銀行が返済するだけではダメと。これは私の意見なんですね。で、市民革命政権は自他経済の数十倍規模に膨れ上がった金融経済に 5% の金融取引税を課税すれば、数年で国の借金は全額返済できるんだと。で、ちなみに日本の場合はですね、2018年の実体経済規模は GDP、実質国内総生産額と同じ約535兆円であると。で、日本の2015年の金融経済規模は、金融経済商品取引額の約9517兆円であり、実体経済の 17.8 倍あると。で、それに 5% の金融商品取引税を課税すれば約476兆円の新たな税収が得られると。ということで、ですから金融経済に課税するということは絶対必要なんですよね。単に、中央銀行が直接政府に、新しい紙幣を刷って渡して、それで借金を返済するというのではダメなんですね。自他経済に課税するということで、財源を確保して、そうすれば
4、5年でもう返済できるということですね。で、結論、彼女の講演内容、結論として、私たちは銀行制度と共謀した政府によって、横領され、略奪され続けていることは、12歳カナダ人の私ですら、痛ましいほど明らかなことと。この犯罪を止めるには、私たちは何をすべきでしょうかと。次の世代が銀行家により奴隷にされる借金ベースの経済から自由に解放されるために何をすべきでしょうかと。で、何これ、ミート氏の引用ですと。皆さんこれを思い出してほしいんですと。小さなグループの人々が世界を変えることができるということを決して疑わないでくださいと。実際に今まで常にそうだったのですという。だこれが、中山崎8が必要ですね。これ、まさに何をすべきかということはもう、市民革命政権の樹立しかないんですね。そして、信用創造特権を剥奪し、金融経済に課税して、新たな税収をベーシックインカムとか、あるいは子ども給付金とか、教育の無償化とかですね、あるいは返済義務のない、奨学金等々に使うと、あるいは福祉、医療、福祉、介護等々に使うと、実体経済の発展に使うと、こういうことですよね。これが今日のメインテーマでした。サイダリアさん、お茶が3つですね。から砂月にさん、コンティニューコインと、もこもこさん、お茶爆10ですね。はい、ありがとうございます。ということで、今日のメインテーマ、12歳のカナダの少女の銀行協会での講演の書き起こしプラス私の注釈ですね。で、YouTube 映像ですね。画像も入れて、2012年ですよ。この講演。7年前なんですね。そして、中1。私の中だけで、中をアップしますね。中1。中1、日本政府が毎年約200兆円の各種国債を発行していると。各種国債というのは、その借換債が109兆円、それから赤字国債がだいたい40兆円、それから財投資、銀行に対する財源としての財投資が30兆、あるいはゼネコンに対して、建設国債が2、30兆、等々で全部で200兆円なんですね。で、そのうちの109兆円は毎年これまで発行した銀行に引き受けさせた国債の償還のためと、それから利払い、9兆円の利払いのために109兆円の借換債という国債を発行しているということですね。このことをほとんどの国民は知らないんでしょうね。そして日本の積もり積もった国の借金は1100兆円ということで GDP の 2.36 倍という世界最悪なんですね。これが中1で、中2、
これは仮開催のことですね。中に日本政府が銀行へ支払っている利子は毎年約9兆円と、また支払い期限が来た約100兆円の国債の償還と利払い9兆円のために、日本政府は毎年109兆円の仮開催を発行していると。で、タコが自分の足を食べて上をしのいでいるように、日本政府は銀行から新たに借金をして利子を払って借金返済するという常軌を逸した行動を毎年繰り返しているが、誰もこのことを取り上げ批判しない異常事態がずっと続いてるんだと。これタブーなんですよね。だから日本の経済学者、政治学者、マスコミ、野党国会議員、一切もう言わないですね。だからほとんど国民知らないんですよ。100人聞いたらおそらく100人知らないんじゃないですかね。でこれが2ですよね。で3、そうか、カナダの銀行のおかげで90年代まで政府が現在私が持っている銀行制度を導入することで、借金は可能な管理レベルに抑えられていたと。確かそうなんです。1970年。と彼女は言ってますけど、このことはニクソンショックのことと。1971年。だからカナダの中央銀行も自分たちが所有している金の総額の中でしか通貨発行できなかったんですね。それが1971年のニクソンショックによってドルと金の打眼停止ということを突然ニクソンが発表したと。それ以降各国の中央銀行は自分たちが希望する額だけ貨幣を発行できると、印刷できるようになった。だからどんどん、国債発行して、民間銀行に引き受けさせ利子を払って借金付けになったっていうのはそれなんですよね。それ以前は国の借金は常に管理可能なレベルに抑えられていたと。それ以降はカナダでは膨れ上がって2012年段階で 76.5 兆円以上となったと。そして1日あたり 1.6 億ドルの利子を銀行に払うようになっちゃったと。そのきっかけは1971年のドルショックと。これが3なんですね。で4、まず最初にカナダ政府はお金を民間銀行から借りますという、正しくはまず政府が国債を発行して民間銀行に引き受けさせて借金すると。で利払いするという順序ですよね。で5、現在銀行は48億ドルの預金しかないが、実際は、1.5 兆ドル、約 1.43 兆円貸し付けていると。1.5 兆ドルは違うんじゃないこれ。1400カナダドルっていうのはいくらなんですか。80円ぐらいかな。120兆円じゃないですか。そうですよね。
と、これちょっと数字が違ってますよね。カナダドルレート83円ってことは 1.43 1.5 か5かける83 1245兆円だよ。ということは3826億円の10倍で3兆、100倍で38兆。これちょっとあれですね。訂正しますね。1.5 兆ドル。これは124.5 兆円。124.5 兆円なんですよ。これだったらわかるんですよ。これが可能になったのがそうなんですね。いわゆる金とドルの打艦停止、好き勝手に紙幣を擦れるようになったんですね、各中央銀行は。これ違うわ。ちょっと違いますね。145。ということですね。この中5。このからくりこそが政府と中央銀行が民間銀行に独占権を与えている準備預金制度だと。すなわち預金者の預金の 1% を中央銀行に予託することによって100倍の信用創造が即座に生まれると。こういうからくりなんですね。砂月さん、コンティニューコインですね。これが5。で、6。もし議会が銀行制度の運営形態の変更を望むのであれば、それは明らかに、政府の機構内で権限内で可能だと。このことこそが我々が言ってる市民革命政権の樹立による中央銀行が独占する貨幣発行権を剥奪すると。剥奪して金融経済ではなく実体経済のためにのみ使うようにすると。こういうことなんですね。で、7、中山崎。これまで、積もりに積もった莫大な国の借金をどのように返済するのかの方法だが、単に中央銀行が返済するだけではダメと。そうなんですね。そうじゃなくて課税しないといけないと。で、市民革命政権は実体経済の数十倍規模に膨らがった金融経済に5% の金融取引税を課税すれば
数年で国の借金を全額返済できるということなんですね。でちなみに日本の場合、実体経済規模は GDP で2018年だといくら535兆円ということなんですね。それで2015年の金融経済規模は金融経済商品の取引額の約9517兆円であり、実体経済の 17.8 倍と。それに 5% の課税すれば約いくら476兆円の新たな税収が生まれると。これですよね。金融経済に課税することによって金融経済の規模を縮小するというのが必要なんですね。476兆円。ということです。で、中山崎8が、付け加えますけど、まさに、市民革命政権の樹立が必要で、信用創造特権を剥奪することが必要だということですね。ということで今日のメインテーマはそういうことでして、現在1時間と17分ですね、33名様、全体で97名様、コメント48件ということですね。ということで次に、トピックスですね。トピックス。トピックスの1、A 総選挙。結局、与党が大勝利したんですね。で、保守党が大勝してんで、ブレグジットは来年1月末に、実行されるということなんですね。だ結局、労働党を率いたコーエン、彼がダメなんでしょうね。大敗しちゃったんですね。労働党の中でも割れちゃったということなんですね。から2つ目、A 選挙で、歴史的大敗の労働党を公認し、次の総選挙は率いないということで、辞任すると。責任取って辞任すると。結局彼は期待されて、労働党のいわゆる少数派から登場した改革派、革命派として、期待されたんですけど、結局二大政党、あるいは君主制、あるいは憲法がないとかですね、二院制とか議員内閣制とか、その辺の根幹に対して彼は突っ込まなかったということなんで、結局保守党に勝てなかったということですよね。砂月さん、まだ体調がよろしくないみたいですね。ご自愛ください。お疲れ様でした。今日もここで、失礼します。ごめんなさいということで、いえいえ、十分休養してください。それから日本で初ヘイトスピーチ、処罰条例制定、川崎ですね。これハンギョレ新聞ですね。罰則、初めて罰則規定を設けたと。罰金50万かなんか。なんで刑事罰を課さないのかっていうのがあれですね。二大政党は幻という、そうですよね。だから二大政党の枠を超える野党の指導者が登場しないとダメなんですね。だから山本太郎みたいなね、イギリスもアメリカも
それから未来なき石炭脱却をと EU 日本に訴えということなんですけど、これ東京新聞ですけど、この今スペインマドリードで行われている COP25、 これをいわゆるCO2 削減のために、火力発電は即座にやめろと、 CO2 排出のために石炭の使用をやめろという、訴えが主流なんですけど、それを利用して、ロスチャイルド系がですね、原発を、それじゃあ CO2 を出さない原発を促進すべきだという国際世論を誘導してるんですね。だからこの東京新聞のあれも EU の特別代表も道義的に、その原発には反対しないとかなんか言って巧妙にですね、世論誘導しているということなんですね。それに引っかかっちゃいけないよということだと思うんですね。砂月院さん、運用次第で、善にも悪にも運用と川崎市のヘイト条例ではまた来週ということですね。川崎市警さん職員が当たるので刑事事件として告発できるのでしょうかと。ただ刑事事件として告発できるんですよね。だからヘイトスピーチをしたと言って川崎市が認定し警告して、その警告に従わない団体個人に対して、罰金50万円、を市として請求するということなんですね。だから刑事事件としていわゆる懲役を含む経済的な罰金だけじゃなくて、いわゆる身柄拘束を含めたあれっていうのは正式に警察検察を通じて裁判に訴えるというとこまで来ないんですね。だから条例の中にその罰則規定がないわけですよ。だから告発できないんですよね。巧妙なんですね、これね。ジャパンライフお墨付きは安倍首相が元社員が重大証言ということで、これは日刊現代ですね。昨日の田中隆作さんのあれも同じような内容でしたけど、から今日の重要情報、報道ステーションへの世耕弘成の抗議は不当なイチャモンと、安倍政権に平身低頭で現場に、謝罪強要するテレビ朝日上層部の闇愚か愚か愚、これはリテラですね。なんか世耕に謝罪したというあれで世耕がカタカタと言って宣伝していることですよね。で現場を萎縮させるためにわざとやってるんですね。ということです。ということで今日金曜日のワイワイニュースライブはこれで終わりです。たくさんのコメントとたくさんのコンティニューコインとたくさんのギフトですねいただきましてありがとうございました。現在、日本時間で、23時11時8分ですね、9分かですね。時間が84分46秒ということで、同時期の視聴者数が34名様、全体で104名様、コメントが59件ということですね。ケイさんお疲れ様でしたということで、長い間お疲れ様でしたということで、明日明後日はお休みなんで、また来週ですね、
できるだけ9時から9時半の間に放送開始したいと思いますんで、毎回言ってますけど、またよろしければ合流してくださいということで、お疲れ様でした。今日の放送